あやめ、ちょっと急いでて…あ先生先生ですよね私、私ですよあやめです半蔵学院一年のあやめです半蔵様から、選抜の先輩方の様子を見てくるように言われて、やってきたんですあやめ、 半蔵学院で購買部の担当をしてるんですけど皆さん忍び基地にいてばっかりで先輩方もキリア先生もいなくてずーっと暇してたんですよカツネ様にも会えなくてずーっと寂しかったですでも今日からは先生のところでずっとカツネと一つ屋根の下 カツネ様さまが逃げるのが珍しいそうですよねカツネーさまの皆さんにはセクハラをするんですけどアヤメにもセクハラをしてもらいたいんですでもカツネさまは押すと引いちゃうタイプみたいでいつも逃げられてばっかりですでもアヤメが引いても作戦だってバレてて。 勝姉様は追ってくれないんです。勝姉様をずーっと追いかけられるように。毎日走っているんですけど。やっぱり勝姉様にはかなわないです。あ、そうです。早め、いいこと思いついちゃいましたよ。先生に。 夏姉さまに追いつけるようにトレーニングしてもらえばいいんですそういうことなら善は急げですよ先生、よろしくお願いします この前の訓練とってもダメになりましたでもやっぱりカツネには逃げられてばかりでどうすれば追いつけるんでしょうかこう見えてもあやめ体力には自信があるんですカツネに昔助けてもらってから追いかけているうちにかなり持久力がついたんです サ様と綾ヤの出会いが気になりますか気になりますよね訓練のお礼に綾ヤの昔話を聞いていってくださいね綾ヤ昔不良の人たちにちょっとしたことで因縁をつけられたんですけど綾ヤ昔から格闘技を習っていたので返り討ちにしたらとっても強い番長さんが出てきて。 この時に偶然通りかかったガツネイさまに助けてもらったんですよそこでもうキュンキュンってなっちゃってあの人は誰だろうって調べたんですでも全然分からなくて諦めかけてたんですけど偶然後ろ姿を見かけて追いかけたんですそしたら半蔵学院を見つけちゃったんですよ 中に入ろうとしたらさすがに捕まっちゃいましたけどその時に半蔵様に会って事情を説明したら特別に入学試験を受けさせてもらえることになって忍びっていうのはそこで初めて知りましたけど勝姉様と一緒になれると思って頑張ったんですそしたら本当に合格しちゃって。 め、とっても嬉しかったんですけど松姉ネさまは早めに振り向いてくれないんですででも早めは諦めませんよ早めはいつでもおせおせなんですさあ先生、もう1セット付き合ってくださいね早めまだまだ頑張れますよ さっっき言った通り体力には自信があるんです先生今日もよろしくお願いしますあやめに元気がないですか そうですあやめ地に来てから全然カツネさまとお話できてないんですあやめはこんなにもカツネさまに憧れているのにカツネさまはあやめのこと嫌いなんでしょうか直接捕まえて尋ねればいいんですかそれができればいいんですけどね先生に案があるんですか いつもどうやってカツネさまを追いかけるんですかそれはもうカツネさまの気配を察知してまっすぐ向かってカツネーさまってそれがダメですか忍びだから待ち伏せや奇襲はったりで攻めるべしなるほどあやめ全然考えてませんでした そうと決まれば早速練習ですカツネさまの気配がここに来るまで待ち伏せできませんカツネさまどこですかあつい体が反応しちゃってあやめ思ったらすぐに体が動いちゃうんですでも今回は 勝姉様を捕まえるためにあやめ、耐え忍びますできましたこれであやめも潜伏のプロですねえ違いますか、うん、でもでも、いつもと違う手で攻めれば勝姉様もイチコロです <laughs> カツネ姉様を捕まえられたら半蔵の購買部から何か持ってきてお礼しますねそうと決まれば早速トレーニングルームでカツネを待つですカツネの気配を闘技場に感じますから30分後にはトレーニングルームに行くはずです やりましたよついにカツネを捕まえることに成功しました <laughs> 勝フ様カツネをやっと摂取できてあやめ嬉しいですでもすぐに振り払われて逃げられてしまいましたでもでもこれであやめも一段階レベルアップです次は逃げられないようにがっちり捕まえますよ しかもその後にアスカ先輩に言われたんですけど実はカツネ様はしっかりアヤメのこと考えててくれたんですほらアヤメカツネ様を追いかけて半蔵学院に入学したじゃないですかアヤメ的にはそれだけでもう全ての夢が叶ったような気がしてたんですでもカツネ様と共にいるということは 忍びととして生きることちゃんと一人前の忍びになれるようにかつ姉さまはあやめに訓練をつけているらしいですということはあやめはどんどんかつ姉さまにアタックしても問題ないということですよねあやめいっぱいやる気が出てきましたよというわけで先生これからもベシバシ を鍛えてくださいねそれに先生との特訓もあやめ毎日楽しみなんですよ早速カツネーさまを捕まえた後に話さないための身のこなしを教えてくださいね <laughs> 最近あやめ先生との訓練でもキュンキュンしちゃってるんですよカツネーさまも先生も捕まえて離さないように どんどん忍びとしても強くなっちゃいますよあやめは効果決めたら一直線ですからロックオンしたらぜったい逃がしませんよ覚悟してくださいね